僕に用事があるから。はい。はい。ああ。何をこれで。はい。いや、栃木の方に転勤するのは、古川なんですよ。で、私自身が、もともと実装メンテナンスというところから派遣できてたんですけども、その派遣というのは、本当にすごいなんで、仕事を覚えてるということで、サービス参加したんですけど、覚えてたんですけど、それからまあ、実は、県内の部分の時は、